新聞とか、あとは漫画であれば、人々様の一個の文化ですよね。そういった厳しい環境で毎日働いている現場の人は素晴らしいです。そういう人たちのおかげで、みんなの社会から出ている産業廃棄物とか、生活のゴミとか、そういうものがきれいに処理されて、自然に返ったり、そういう中から、価値のある有価金属、金とか銀とか銅とか、そういうのを採取して、また、社会に返すと。私たちが国境事務所のね、社員とかはね、こういう汚い現場に下がらないこと、喜んで現場に持っていくこと、私たちに当たります。私は効果でありたいですね。そういった仕事の方は現場にあるんですね。現場使わないと、なかなか出ないです。さあ。よし、皆さん帰ろう。